今回の歌っちゃおは激闘開幕。のど自慢たちがしのぎを削る勝ち抜きバトル。最後まで残る歌うまは誰だ。僕らは愛の花咲かそうよ。ああだから今夜だけは君。もう一度横浜。道は続くよ。自慢の喉で真剣勝負第117回歌っちゃおガチ歌バトル開幕。歌が大好きな4人による真剣勝負。今回はリベンジをかけた挑戦を。果たして頂点に輝くのは。トップバッターはLife is fun 長谷川真理さん。僕らは愛の花咲かそうよ。苦しい。まずはこの方、徳島市からエントリー、長谷川真理さん。普段は徳島産の米粉を使ったチュロスを販売している長谷川さん。徳島をもっといい街にしたいとボランティア活動に励んでいます。一番力を入れているのは花植えだそうです。徳島駅前の国道にお花を植えて、で毎日水をやって、で花柄を摘んでっていう活動がもう一年中あるんで、花植えの活動で忙しくしてます。苗から植えるんですよね。苗から植えて、でその苗がちょっとずつ大きくなって、でやっぱ満開の時期が来るわけですよ。そしたらもう花壇がもうモコモコになって、そうしたらみんなそこ止まってね、写メして綺麗な花をこう写真撮ってくれてる姿を見た時に、これはやったったなぁ言うて、綺麗な街になってるのを喜んでくれてんねんなっていうのが見えてくると、すごい良かったなと思う時ですね、はい、徳島の玄関口、徳島駅をきれいにするために毎日水やりに励みます。今回のガチ歌バトル勝負曲はズバリ花にまつわるこの曲です。長谷川さん、もうなんか好奇心旺盛の少年のようなまっすぐな感じで、はい、エネルギー感じます。あ、そうですか。はい、格好がね、格好そういう感じなんで、いやいや、もうお人柄がにじみ出ております。ありがとうございます。そして今日可愛い T シャツ着られてますね。そうなんですよ。これね、最近のひょうたん島クルーズのロゴで、皆さんご存知、中村さんの顔です。中村さん、運転をね、はい、されてらっしゃる。そうそうそう、運転してるね、はい、中村さんの顔、覚えのある顔でいらっしゃいます、はい、その T シャツで、はいはい、でも本当にこう新町川を拠点にいろいろ町づくり活動されてらっしゃるんですよね。はい、徳島に来たのは10年ぐらい前なんですけど、はい、ボランティア活動を新町川周辺で、町中周辺でやってます。はい、で、もともとね、その大阪のご出身ということで、はい、だからこそこう感じた徳島の魅力っていうのが終わりなんですよね、はい、あ、そうですね。もう来た時にもう阿波踊りをやっぱり1年目に見て、もう徳島人の爆発力にちょっとでもこう触れたいと思って、それから10年徳島にいてます。はい、もう阿波踊りの時の徳島のエネルギーはすごいですか。すごいですね。やっぱ街中で阿波踊りやってるど真ん中で仕事もさせてもらってるし、ボランティア活動もしてるんで、やっぱり1年に1回の阿波踊りは楽しみに今もしてるとこです。はい、ね、今コロナでね、どうしてもこうちょっと元気がないんですけれども、はい、やっぱりその中でもこう新たな街づくりいろいろ考えられてるんですよね。はい、今はね、徳島駅前の国道にお花をたくさん植えて、
町をきれいに元気にしたいと思ってます。はい、はい、もう今日はですね本当にいろんな歌でもパワーをいただきたいと思います。はい、さあトップバッターですがどんな風に勝負をかけますか。明るく元気に歌っていきます。はい、続いては鍛えた発声で思い出の曲を歌い上げる安福ひとしさん。だから今夜だけは君を抱いていたい。続いては徳島市からエントリー安福ひとしさん。カラオケあまり行かれないそうですね。そうですね、あまり行かないですね。え、カラオケ行かないんですか。いや、歌うのは好きなんですけどこうあまり機会がないというか。カラオケにはあまり馴染みがないという安福さんですが、大学時代にバンドでボーカルを担当していた時期もあり、音楽自体は大好きです。舞台をやってるんですけども、まあ、その本番前とか気持ちを高ぶらせたい時とかによく聞きますね。今回は大好きな曲の中から思い出の曲を安福さんらしさ全開で歌ってくれます。まあ、採点形式とは聞いてますが、まあ、採点を気にせず自分の気持ちにいいように歌いたいと思います。頑張ります。安福さんが気合を入れて歌う勝負曲は、安福さん、大学時代はボーカルされてたそうですね。はい、しかも激しい系の。そうですね、ロックンロール歌ってましたね。好きだった歌手がミッシェルガン・エレファント。はい、そうですね。なんかその当時はね、似せようとなんかこういろいろされたんですか。はい、もうちょっとこう白すき気味に声を似せようと喉を潰してみたりとかしてみました。もうわざと喉を潰す。はい、すごいですね。なんかこう歌にかけるなんか熱いもの感じます。ありがとうございます、ね、で今回もそのなんかこう得意のロックなのかなと思いきやフォークソング。はい、そうなんです。昔から大好きだったんで、なんか意外でびっくりしました。でもそのなんかロックをされてきた方がこう心の旅をどんな風に歌ってくれるんだろうと思うんですが。そうですね、やっぱこうハスキーが残っちゃってるんで、まあ、心の旅フォークですけども、ちょっとこうロック調になるかもしれないですね。ロック調の心の旅、ちょっとこれは初めてなので楽しみです。はい、はい、先ほどですね得点が 92.648 点出ました。はい、この点数いかがでしょうか。いや素晴らしいですね。素晴らしいですよね。はい、でも安福さんも負けられないですよね。もちろん負けてられません。ロック魂見せてくれるんですよね。はい、頑張ります。続いては師匠の思いとともにリベンジを、三原英二さん。もう一度。続いてはリベンジを目指して再挑戦、三原英二さん。2年前第61回歌っちゃおに出演した三原さん、最高95点が出せるお箱で勝負に挑みましたが、思うように得点が伸びず悔しい結果に。そうですね、やっぱり、2年前は、まあ、トップバッターで1番手だったんで、まあ、緊張感が増して、まあ、自分の、まあ、力を出せなかったかなというところがすごく心残りで、
やっぱりあのリベンジを、まあ、なんとか2年前の、まあ、点数を超えるように歌っていきたいなと。今度こそ満足のいく得点を出して優勝を。師匠である歌手の司良介さんからも熱いエールをいただいたそうです。まあ、前回のリベンジで頑張ってこようということで背中を押してくれましたので、まあ、マスターの、期待に応えて、まあお店の宣伝ができるように、自分の、力を発揮できるように、まあ緊張感を抑えて、まあ、最高得点出せるように頑張って、リベンジを果たしたいと思います。三原さんが全力で歌い上げるのはこの曲。リベンジでの再登場です。三原さん、ご無沙汰しております。ご無沙汰してます。あの前回はですね、もう張りのあるいい声で魅了してくださったんですが、残念ながら2位ということで。そうですね、あの時はこういつも通り歌えなかったことが悔しかったんですよね。そうですね、やっぱりあのトップバッターというところで、まあ、ド緊張しまして、まあ、本来の力を発揮できずに、まあ、93点という、まあ、ちょっと自分では不甲斐ないなというところで後悔が残っておりますので、まあ、今日リベンジをということで、まあ出演させていただきます。はい、今回は3番手でございます。トップバッターの緊張はないですね。だいぶ緊張はないですけど、はい、やっぱり、現場の緊張が込み上げてきてますので。 ありますか、はい、でもこの緊張感もいい、ね、そうですね、感じで、マイナスをプラスに変えて、そうですね、していただければと思います。はい、であのあと相当練習を積まれたということで、あの今回の勝負曲での最高得点は何点出されたんでしょう。昨日練習して 96.875 で出しましたが。おじゃあもう本当に前回よりもパワーアップした三原さんですよね。まあ、それでぜひ頑張ってはいきたいですけど、はいはい、今日点数を出すために必要なことは何でしょうか。音程を、やっぱり気をつけて、まあ、それであとリズムですね、まあ、それが、まあ、間違わなければ、まあ、高得点は出るかなと、まあ、思っておりますので、はい、現在トップの得点はですね 92.648 点です。いつも通り歌えれば。そうですね大丈夫ですよね。大丈夫と思います。頑張って、はい、96点出せるように頑張ります。はい、そして師匠も応援してくださってる。そうですね、まあ頑張って、リベンジを果たしてこいというところで背中を押していただきましたので、また今日は、いい報告できるように、まあ、自分の力を発揮して、リベンジを果たしたいと思います。はい、さあラストです。ラスト挑戦者は自分らしさを歌で表現、小西明さん。最後は阿南市からエントリー、小西明さん。日々ボイストレーニングに励む小西さん、始めたきっかけは、友達とカラオケに行った時にちょっと負けちゃって、それでちょっと悔しくなっちゃって入りました。約3点ぐらいですね悔しかったですね。一生懸命練習し、以前よりも楽に歌えるようになったそうです。そんな小西さんにとって歌はなくてはならないものだそうで。私あんま自分の気持ちをこう表に出すのが苦手なんで、歌でなんかこう表現して気持ちを出すものですね、歌は。今回のステージでも自分の思いを歌に乗せて精一杯歌い上げます。自分は自分らしく進むっていう気持ちで歌いたいなって思ってます。楽しく自分らしく歌えるよう頑張ります。小西さんが歌う勝負曲は、これから始まるあなたのもの、2014年発表、彩香虹色。連続テレビ小説主題歌として書き下ろされた楽曲。
爽やかな雰囲気が気持ちを明るくしてくれる一曲です。小西さん、はい、今大学1年生ということでどんな勉強をしてるんですか？公認心理師の資格を取る勉強しています。公認心理師ですか？なんか初めて聞いたんですけど心理学の勉強されてる？はい、そういうことです。はい、おすごいですね。じゃあ今はもう大学で勉強に励んで、はい、そしてたまに友達とカラオケも楽しむと、はい、いう感じなんですね。はい、はい、であのね、友達と負けたっていうことだったんですけど、はい、何点で負けたんですか？92ぐらいで負けました。え、92点出したのに負けたんですかそれなんかかなりハイレベルな戦いですねあの実際ねレッスンに行かれて、はい、もう自信もついてきました？はい、そうです。前よりは、はい、ついてきました。どうですか、今だったら友達に勝てる気します？あと1年ぐらい、はい、そんなにじゃあ友達相当うまいですねでも、はい、絶対勝ちたいという思いがあるんですね。はい、はい、あります。そして今日はステージですので、はい、このステージでも、はい、勝ちたいですよね。勝ちたいです。はい、はい、あの現在トップの得点、すごい得点が出ております。はい、 95.815 点。はい、この点数はいかがでしょうか？いや、もうほんますごいなって思いますね。でも今日は挑戦。はい、挑戦します。あの歌うことでね、自分のこう気持ちを表現できるって言われてましたが、はい、歌うときにこう大切にされてることって何でしょう？はい、そうです、なんか歌詞をちゃんとこう考えながら歌ってます。はい、やっぱりこう歌詞を読み込んで、はい、そこで気持ちを表現、はい、されてるんですね。はい、今日はどんな風に歌いたいでしょうか？はい、もう自分のあるがままに歌いたいなって思ってます。はい、気持ちのこもった皆さんの歌声最高でした。コロナ禍であまり練習ができない中ご出演くださり本当にありがとうございました。さあ皆さん、これからどんな風に歌を楽しんでいきたいでしょうか？長谷川さん、これからどんな風に歌を楽しんでいきたいでしょうか？コロナが終わったらもうカラオケ行きまくりたいと思います。はい、もう本当にね、早くコロナ終わって、そしてますます皆さんにもパワー上げてください。はい、歌練習します。ありがとうございました。ありがとうございました。安井さん、はい、古い歌ばかり聴いていますが、これからは新しい曲も聴いていろんな価値観を広めたいと思います。ロック魂は忘れないでいてくださいね。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。小西さん、はい、今まで通り自分の自分らしく楽しめたらいいなと思ってます。これからレッスンでもさらに磨きをかけて、はい、自分らしく輝いてくださいね。はい、はい、ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございました。王者三原さん、これからどんな風に歌を楽しんでいきたいでしょうか？まあ、私、歌を、自分だけが楽しむのではなくて、聴いていただく方にも心よく聴いていただけるような歌い手になって、まあ、プロではないんですけども、まあ、素人として皆さんが本当に聴いてよかったなと思っていただけるような歌い手になりたいと思います。本当に今日はありがとうございました。いや、本当にこれからますます磨きをかけて皆さんを楽しませてください。はい、勉強に勉強を重ねて、まあ、まさにも本当にいろいろと教えていただきながら、まあまあ、磨いていきたいと思います。ありがとうございました。ありがとうございました。さあ、このガチ歌勝ち抜きバトルでは出場してくださる方を募集しております。王者三原さん、次の挑戦者はどなたでしょうか？あなたです。たくさんのご応募お待ちしております。それでは次回の歌唱もお楽しみに。三原さん、優勝おめでとうございます。ありがとうございます。ありがとうございました。やったぞ。
カラオケ番組歌っちゃおでは出演者を募集しています。歌のジャンルは問いません。あなたの自慢の歌声をお聞かせください。ダムの精密採点で白熱の採点バトル。得点どうぞ。7上がってます。8、そしておお。応募は電話、メール、ホームページの応募フォーム、または番組公式 Facebook ページよりお願いします。次の出演者はあなたです。ぜひご応募ください。